政府は自動車やバイクなどを保有する際に加入が義務付けられている自賠責保険の保険料を 30% 近く引き上げる方針を決めました。値上げは4年ぶりで2段階で行われます。4月に平均でおよそ 12% 引き上げ、自家用乗用車の場合2年で2480円増えます。さらに2年後におよそ 15% 引き上げ、合わせて 30% 近くのアップになります。自賠責の保険料は2008年度に大幅に引き下げ、2013年度から元の水準に上げる計画でした。しかし、支払う保険金が増え、収支が悪化したため、引き上げを前倒しします。今回の値上げに自動車業界からは、販売への影響を懸念する声が出ています。自賠責というのは邪魔になること、安ければ安いほどいいという。